여러분, 안녕하세요. 세미겔입니다. 今日はですね、初めてになるんですけども、オタクの何もない自粛期間中のA Day in My Lifeをお見せしていきたいと思います。初めてなので、ちょっと見づらいところもあるかもしれないんですけども、よければ最後まで見ていってくださったら嬉しいです。それでは。自分の部屋で食べます。なんか最近は朝全然ご飯食べれなくて、がっつり食べるとお腹がびっくりしちゃうんで、食べないかこんな感じでもう軽く食べるぐらいにしてます。今日やることは、やらなきゃいけないことは、郵便局に物を出しに行くんで、それだけになります。んであとは適当に過ごすんですけど、とりあえず今日は天気がいいので軽く部屋の掃除でもしようかなと思います。
하하하